あ、スライドお願いします。この所見からですね、ヘパリンを一晩しっかり持続投与することでステント血栓症を起こすことなく経過できました。オンセットトゥディバイスタイム60分という非常に短い時間で再管理をすることができましたので、まあ、LED 筋維部の、ステミでしたけども、ピーク CPK は460、心エコーゼも足なじがないということで、経過できました。 LDL コレステロールが若干高めでしたので、ロスバスタチンの 10mg を開始した上で、退院となっております。ちょうど先日ですね、数週間前に1年後を迎えてフォローアップすることができました。 LDL はしっかりと目標の70以下を達成することができておりました。同意が得られましたので、フォローアップの案上も行わせていただきましたけども、案上上はですね、再狭窄なく、まあ、さらに LMT の部分の、狭窄の進行も認めませんでした。OCT も行っております。じゃあ、先生お願いします。これを見ますとですね、前回非常にバルネブルで心キャップファイブアテロマがあったんですけども、このスタチンのとスタチンだけですかね。そうですね。コントロールで非常にプラークも、もう一回見せてもらえますか。このように安定化して輝度が上がっているのが分かりますので、脂質の含量が減って安定な線維性成分に変わりつつあるということが分かると思います。それからマダーポジションの部分に関してもほぼ新生内膜に覆われて非常にいい状態になっているということが言えると思います。静止画でお示ししてますけども、このようにですね、しっかりと不安定なプラークが安定化したという症例になります。はい、ということで、これは特殊な ACS の症例で、ステントのサイジングとですね、アイバスと違って OCT は即座にそのティッシュキャラクタリゼーションがある程度できるので、こういうティクファがあるような場合はですね、やはりステントのサイズは小さめでやるということが言えると思います。それからバイファケーションに関してもですね、そういう分岐の角度、それからプラークのディストリビューションで、そういう即死閉塞のリスクがある程度分かりますので、そういうストラテジーにも有効かというふうに思います。とりあえず今予定の内容は終わりましたけれども、じゃあ質問の方に行きましょうかね。そしたら、最後に質問の時間を取らせていただきたいと思います。今のところ何個か質問いただいてますので、今からそれに対して志田先生に答えていただきたいので、ぜひまだどしどし募集してますので、何か何でも構いませんので、お聞き投稿いただければと思います。そしたらまず最初の質問からです。小島先生からの質問です。このような先ほどのですね、 ACS で血栓やプラーク不安定の場合、 OCT での側栓の懸念があり使いにくいイメージがあるのでしょうが、あるのですが、いかがでしょうか。これ志田先生いかがですか。まずですね、僕らは血栓吸引を行います。それとある程度小径のバルーンでプレダイをしてですね、やはり冠動脈の血流を再開させた上で OCT を取るということをやっています。でそうしないとディスタールのやっぱり血管径がですね、シュリンケージして小さく出てしまうので、ある程度プレダイをしてですね、血流を良くした段階で OCT を取るというのが一つだと思います。あと血栓がですね、ディスタールに飛んでエンボリするんじゃないかということはありますけれども、基本的に冠動脈造影と同じぐらいの力で造影剤を入れてますので、あまり特別なことは OCT で起こるということはないというふうに思っています。ありがとうございます。そしたら次の質問に行きます。砂川先生からのご質問で、大変参考になるご講演ありがとうございます。質問ですが、 PCI で OCT を開始してどうしても判断できなくてアイバスに切り替えた症例はありますか。あればどういう症例。非常にこれいい質問ですよね。志田先生どうでしょうか。例えばステント入れてですね、ヘマトーマになってもう毛端ができて造影剤打つともうどんどん広がるというようなシチュエーションですね。こういう時はアイバスに切り替えますし、もう一つよくあるのはですね、オスにステントを入れて、ステントがもうオスから出てしまったような状態ですね。こういう時にどのぐらいステントが出てるかという判断の時は、もう OCT では無理なので、そういう時はアイバスに切り替えますね。あと他に何かありますかね。名越先生どうでしょうか。僕自身はそんなに切り替えた経験はないんですけど、すごく大きな血管に留置した時にちょっと困ったという例はあったことはありました。あとはあれですね、ノーフローになった症例ですね。ステント入れてノーフローになってしまって、でもちょっとこれが乖離ができているのか何か観察したいなということで、どうしてもニコランジルでも回復しない症例でアイバスに切り替えたという経験は僕はありますね。そんなどこですかね。保険の制約があるのでどちらか一つにしないといけないんですけれども、ある程度症例を見ればもうどちらで行こうというのは分かりますので、それほど途中でデバイスを変えるということはあまりないですね。よっぽど何か変わったことがない限りですね。
ありがとうございます。よろしいでしょうか。そしたら、次の質問、伊藤先生からのご質問です。これも非常に大事な質問かなと思います。あのステントサイズに関してはある程度コンセンサス、先ほど名越先生のレクチャーでもあったと思うんですけども、DCB ですね、最近よく使われてます、 DCB のサイズに関してはどのように決定されているか、教えてくださいということです。して先生、じゃあお願いします。まあ、あの難しいですね。 ある程度乖離が生じない程度のサイズで、ちょっと大きめのもので低圧でこう DCB をやるというのが私のスタンスですけれども、まあ、長さに関してはですね、まあ、アバウトな長さしかないので、まあ、病変よりも長めのものを選んでやるというぐらいでしょうか。名越先生たくさんやってるんで、僕自身もあの指定先生と同じで、やっぱり DCB ってそんなにきつく広げる必要はなくて、ただ血管にくっつけないといけないと思いますので、まあ、レファランスの大きい部分に合うようなバルーンを選択して、であまり圧をかけすぎないとい いうふうにやっています。僕ちょっと違いますね。面白いですね。同じ施設やってても、僕はどっちかというとディスタールに合わせるというようにしてて、ステントっていうのは手前が浮いてしまうとそれは後々問題になるんですけども、DCB って手前必ずしもくっつかなくても、そこってそもそも綺麗な場所をリファレンスにしているので、必ずしもそこにあの薬がつかなくてもいいかな、それよりも改良を作りたくないなということで、僕はちょっとちっちゃめを、悩んだらちっちゃめを選ぶようにはしてますね。なかなかそれぐらいみんな試行錯誤っていうところですかね。まあ、あの OCT ではあの内腔の径がはっきり分かるので、まあ、それでも逆に悩みは多くはなってきますよね。アバウトな径だとそんなに悩まなくていいんですけど。ありがとうございます。他質問ないでしょうかね。もしもあるようであればまだもうちょっといけると思いますけども、ないようでしたらどうですか、して先生。じゃあ、いや、あのおそらく今アイバスを使われる方がもう ほとんどの状況だと思うんですけども、あの一旦 OCT になれるとですね、あの逆に僕らはもう、あの腎機能悪くてどうしてもアイバスしか使えないという方がいるんですけど、心機能悪いとかですね、でもやっぱりもう OCT が見たくなるんですよね。だからやっぱりあの OCT の情報っていうのは病変の長さ、それから内腔の径、それから組織の正常、そういうのはっきり分かるということと、それから、まあ、あの分岐部ではあのそういうステントのディストリビューションですね、それから切開下では切開の厚さが分かると、まあ、こういうことをあの十分習熟すればですね、あのおそらく OCT がうちの病院では7割使って、 IBAS が3割という状況になっています。でこれはあの決してあの若い先生に無理やり使わせているわけじゃなくても、皆さんがそういう状況になっていますので、まあ、ぜひあのトライしていただいてですね、あの最初はシンプルな病変からで結構ですので、慣れていけばあのそういう複雑病変に使われて、その良さを生かしていただけたらというふうに思ってます。先生、ちょっとまだ質問がね来ましたんで、ちょっとお願いします。はい、まず内藤先生がこれコメントというかですね、コメントをですね、内藤先生がご触れでされていることが多いってことなんですけども、やっぱりどうしてもご触れだとですね、なかなかアイバスはちゃんと見えるけども OCT が見えない、見えにくいってことで、デバイス業者様にもう少し細いカテーテルのフラッシュが可能になるようにしていただければ幸いですということで、これいかがでしょうかね。ご触れではなかなか、まあ、あのできないことはないですね。ご触れのガイドでもあの OCT はできますね。それからエクステンション過程でも6フレのエクステンション過程できるので、まあ、あのおそらく、しっかりエンゲージすればできるんじゃないですかね。小関先生どうですか。そうですね、OCT に関しては当院の白樫さんがですね、日順で発表以前してもらったんですけども、ちゃんと見えます。ただ先ほどの僕の講演でも低出来は見にくいってお話しさせてもらったんですけど、それと同じぐらいでやっぱ、あのご触れでやると見えにくいっていうのは間違いないですので、やっぱり確実性としては下がるので、あのやはりご触れで入った場合っていうのはよっぽどシンプルなリージョン以外はアイパスの方がいいんじゃないのかなっていうのはあの思ってますので、やっぱりここはもうちょっと細いカテーテルができるようになれば非常に使いやすくなるのかなと思います。もう一つですね、鈴木先生からのご質問で、これ面白い質問なんですけど、先ほどアイバス OCT で入ってアイバスに変えた症例はありますかっていう質問なので、逆にアイバスで入ってやっぱり OCT に変えた症例、これはどうですか先生、ありますかね。これはね、まあ、まず一番多いのはバイファケーションですね。あのバイファケーションステンティングで、特にあの6ジャス入れようと思ってたのに、あの組織正常を見るともうクロスオーバーしないといけなくなって LM から LD にクロスオーバーステンティングしたとかいう場合はもう OCT に切り替えますよね。それが一番多いシチュエーションですかね。まあ、あとはあの火力が非常に強くてローターという場合、まあ、それは最初から OCT 使いますのでね、多分そういうシチュエーションだと思います。はい、ありがとうございます。じゃあ質問は以上でよろしいでしょうかね。そしたらじゃあ最後して先生の方が、はい、まあ、OCT というのは小関先生が言われたようにちょっとコツがいりますので、
その辺のコツを一回覚えれば非常にやりやすいリバーシスだと思います。時間の方も少なくて済みますので、アンケートにありましたように情報源としてこういうセミナー、それからワークショップもありますけれども、あとはアボットのそういう方々からの情報というのもたくさんあるというふうに伺いました。ぜひ身近にですね、アボットの方に聞いていただいてですね、こういう画像どうして撮れないんだろうとか、こういう画像をどう理解したらいいんだろうというようなことがありましたら、私どもにいつでも連絡いただきましたら、また一緒に考えてみたいと思いますので、よろしくお願いします。ぜひOCD の良さを生かしてですね、最善の PCR ができることを願っております。今日はどうもありがとうございました。本日はご視聴いただきまして誠にありがとうございます。今回のライブが先生方のご参考になれば幸いです。また配信後のアンケートにもご協力くださいますようお願い申し上げます。以上をもちまして e-case book ライブを終了いたします。本日は大変お忙しい中ご視聴いただきまして誠にありがとうございました。